はい、こんにちは、翔太です。ポケットモンスタースカーレット・バイオレットのシングルランクマッチやってきます。ちょっとね、まあ、結構ドヒドハピクルベースは、ゲループで、テンプレ化しつつあるノリを感じてるんだけど、まあ、塩もね、結構強くて、そうなると、あと2枠が結構いろいろこうやれるんだけど、まあ、ラウドボーンに対するなんか回答がなくて、どう使ってるんだけど、あと、ラウドボーンが単純に強いから入れてるみたいなね、感じになってるんですけどね。ラウドボーン投げたくて、で割と気持ち結構投げたい寄りなんだけど、これどう投げなくていい話あるな。ドヒドラウドボーンみたいな選出した時に、まあクレベなしでガブを見れるかっていう問題はあるんだけど、まあでもそこもあれか、風船これね、ソレユイさんっていう8歳なんやってたのかな、あの人わかんないけど、受けループをね、8からずっと使ってる人がいて、その人が使ってて、記事読んで強そうだなと思ったんでね、使うことにしてますね。初手ね、割とドヒド投げたいけどな。ドヒドハピーでさすがにサフゴ見たいから、あっと1ラウドモンかな。まあ、銅でサフゴとラウドモン両方見るっていう説もあるんだけど、ラウドモンなんと吠えれるからね、そこが、まあ、エアームド、風船持ってるから実際エアームドだからね、しか天然だし、頑丈が天然になったエアームド、エアームド天然だったら世界終わってたからな。そんなことがあっていいわけない。でもそれ級の性能をしてるのがさ、ラッシャーとかなんだけど、ここ対面は毒刺したいかな。毒から地面テラス以外は霧で間に合うから、地面テラス打ってくる波動を感じたらとっさにラウドボーンに引けば間に合うね。即引いてくる。ああ、サフゴね。はいはいはい。いや、この動きを考えるとね、毒毒毒ビシは両サイドちょっといいんだよな。本当は、攻撃技が欲しいポケモンなんだけど、一個は。自販のやつ、それはハピでちょっと受けたかったけど。ただこれそうするとそんなに、ああ、ここマヒンのはね、まあまあ痛いね。キリレンダがめっちゃブー悪くなったな。まあ、とっとと皮脂負ければ全然いいんだけど、いや、ここ本当は、裏に引かれること考えると、皮脂をこのターンに甘いときたかったんだよね。電磁波入れて、まひらせて、もう、この動きがあるのさ。マジで。ラウドボーン。このラウドボーンの型次第だな。ただ、ここね、安易に、毒を狙いに行くより、もう一回毒ビシを巻きに行って、でラウドボーンを処理する方が多分強い。そうそうそう、これ出てくるのは身代わりあるから、そうなんですよね。まあ、これで僕ラウドボーン引いてでいいかな。テラスは絶対切んなきゃいけなくなっちゃうけど、攻撃受けないタイミングでできればちょっと投げたいな。キリレン出してもでも何も面白くないけどな。まあ、まだ見せなくていいや。一回キリで居座ろう。ラソング。どうせ C 上がってもさ、あんまり関係ないわけだから。どうせ天然だからね。これでなんか別の技を見せたい気持ちに、まあ、ならないね。身代わり、怠ける。フレアソング、多分フェアリーテラバーストかな、あと1は。ただセグレイブ考えると、ラウドボンの風船はちょっと残しておきたかったんだけど、まあ、ただ言うてここ、あれだな、テラスしてからでいいな。相手視点どうすんだろうね。テラスして吠えておけば、一応サイクルは間に合うでしょ。一回怠けたいけどな、気持ち的には。怠けるから入るか。あくび持ってる。それちょっとめんどくさいこと起きたな。ヒットポイントに悩んだから、この動き挟んだけど。まあ、一回ドヒド引いて。いや、普通にすぐ吠えてよかったかな。まあ、でも天然だから起きること変わんないから。いや、今のターン、本当はね、
何かしらで殴られて下から怠けて、でフレアソング食らっ、次食らってから吠えるみたいな動きを考えてたんだけど、まあ、ステラ巻かれてないから別に変わんないかな。ここはラウドも引きでもう一回投げて、でセグレイブが即出てくるとちょっと困るから、まあ、テラスキンなきゃいけないかな、さすがに。まあ、そうすると氷技が一貫するんだけど、まあ、セグレイブが氷テラスはさすがにちょっとね貧弱すぎると思うから。たださ、ここ倍のダメージ入るわけでしょ、テラスあんま切りたくないな。でもあくび食らって引かなきゃいけないこと考えると、あくび食らう、吠える、サフゴ出てくるにしても、まあ僕はドヒド切ってから投げる話はあるけど、サフゴ突破できないとそれはそれでまずいから、まあ、テラス切りながら吠えるか。いやでもさっきの動き的にこう相手あくびでいいから、フェアリーテラスにさ、あのフラソング入れられるんだったら裏目になっちゃうんだけど、ダメージがちょっと増えるから、あ、オッケーオッケー、あくびならそれでいいね。不安があるとするとここセグレイブが出てくることなんだけど、それ以外はオールオッケー。とりあえずこれで相手のラウドボンで積むことはなくなったため、お願いだからサーフォー出てきてほしい。セグレイブが出てくる、ちょっとだるい寄りの感じになったな。たらここね、ちょっと無理して吠えてもあんまりしょうがないかな。いや、ラウドもこの HP あるから、最悪ドヒド切ればいいや。それでまあ、悪くはないでしょう。引く。何狙い？サーフ号。これは僕全然いい展開になったな。こっからは、こいつに対してハッピー投げてくるのがめっちゃ強烈だから。いや、これね、攻撃技あったら一回殴って、グダグダやればいいんだけど。まあ、どっちみちハピは電磁波もらうのはちょっと回避できないし、まあ、それも治るからいいかみたいな考えになるんだけど。まあ、時間はまだまだ十分あるから。あ、シャドボか。あ、わ、テラス切っちゃったからさ、ハピやることなかったな。まあ、とりあえずステロだけ巻いとくか。いや、電磁波匠はさすがにないと思ってるけどね。シャドボゴールドラッシュ、電磁波再生とかと思うけど。まあ、そうじゃなければ、あ、相手が。いや、マジでさ、僕のこのハピ、どうしても、ステルスロックが欲しかったんだけど、フェアリー技一択に、一個だけにするとね、スノーサーフ号がめっちゃ辛くて、で、あの、この技一択がまあサーフ号に対しては強いんだけど、そうするとサザンドラに対してちょっとどうしようもなさすぎる問題があって、その辺の事情をね、考慮して、テラスタルを切れば実質技が、スペースが一個増える扱いになるアクテラステラバーストで、普段はノーマルで打つんだけど、あー待った待った待った、でもそれはまあ大丈夫だわ別に。たくまないでそれ打ってくる分には、全然問題ない。オッケー、ステロ負けたからめっちゃサイクル楽になった。あとは麻痺ってるのだけが懸念事項なんだけど、気合玉あるならさ、ワンチャン再生もないまであるだろ。麻痺る。だからまあ、ドヒトも麻痺ってるからね。さすがに順当、この外しは。これぐらいはやってくれないとちょっと。僕がやってられなくなっちゃうわ、ゲームを。もう一回瞑想して、こっから瞑想でいいな。いや、ホエル入れるだけでね、まあ、挑発とかされると止まっちゃうのはあるんだけど、ホエルあるだけで全然変わるからね。もう一回瞑想してもいいけど、殴りたいな。一回殴っときたい。オッケー、引きに対して殴れるのがめっちゃでかいね。セグレー、ここプライチのテラバースト、テラバーストしかもタイプ1だからさ、強いんよ。で、ステロダメ、毒ダメ。あー、いい、めっちゃいい、めっちゃいい。
最高にいい。問題はこの後だね。まあ、ドヒドを一回捨て気味に出して、まあ、待ってくることはないと思ってるのと、こう何食らっても一応なんとかなるのと、まあ、テラス切ってくれてるから、自信が一応大丈夫だから、なんなら土俵でいけるな、自信。まあ、再生力絡めてヒットポイント確保して、2回投げ直して毒稼ぐみたいな感じの話があるから1回土俵に引いたんだけど、こっから2体する君。なんだかんだ、HP だからこっからだったら、別にフィッチは余裕そうだけどな。これ、フェアリーテラス切っといたのが生きてるね。オッケー、めっちゃ楽な展開になった。ここは怠けとけば。やっぱこのゲームホエール使わなきゃダメだね。ホエールが強いわ。昔ね、エアームの使った時もね、やっぱね、ホエール吹き飛ばしが強いんすよ。なんだかんだ言って。えらい技だと思うけどね。オッケーだね、これで。まあ、ラウドボーンとの打ち合いはちょっと僕が一方的に負ける感じになるけど、毒が入るから、まあ、負けるわけがなくて。サフゴアとステロダメージがガンガン入るようになったのが助かる。こっからはクルクルしてれば勝ちだから。TO、相手が続けるなら、まあ、TOD だけど、気合玉当たり続けて D が下がり続けるみたいのがちょっと困るか。シャドボに投げれるならまあ、これはあれだな。メイクイットレイン切ってるな。メイクイットレインだっけ、金ばらまきまくるやつ。あれ切ってるはず、話はワンチャンあるけど。ラウドボーンは別に困んないから。一回普通に産んでいいか。OK。積んでたね。一戦やったら息切れする体になっちゃったんで、これで終わりたいと思います。GG。ちょっとホエール、うまく使いたいな。まあ、お疲れ。